どうも皆さん、ゲイコちゃんです。本日なんですけども、失神艦隊で、ちょっとね、覇王に挑んでみようかなと思いますね。もちろんアイテムはなしでいこうかと思うんですけども。3キャラは、一撃失神3つずつついてるんですけど、4人目は、同族鍵1個持てる感じ。改めて説明しますけども。はい。失神の実は重複するので、めちゃめちゃおすすめですよ。うん。ただ、この覇王のクエストで言うと、ぷよりん失神させちゃうと回復できないんで、そこだけちょっと気をつけていただいて。あ、ゲームもブツブツで OK です、全然。じゃあ行きますか。フレンドクエストから、ハオだね。これ選んで、行ってみますか、じゃあ。よっしゃ。アイテムなしね。OK。これアイテムなんだ、ね、1個目は HP3 万上昇。すげえな、3万上昇したぞ、これ。上昇って言ってたけど、10% ね。ガイドツインですね。お、いいね。1.5 倍までなっちゃったね。で、20% だったね。で、全部使いません、これ。失神鑑定なんだ、ね。じゃあ行ってみますか。やってみましょう。そうだね、失神艦隊、そう、初手の攻撃をまず防ぐ動画を撮りたい。モンスターの失神艦隊いいよ、全然めちゃくちゃ強いよ。違うんだよ、もうないんだよ、あれが、ゾンビパウダーが、ゾンビパウダーもねえんだよ俺。わお、俺のゾンビパウダーはもうなくなってしまったんだよ。サイドありがとう。そうだね、なしだときついよね、もうね。違うな、いやもうこれでもいいか、ぶっちゃけこれでもぶっちゃけいいか。じゃないよ。お？あ、めんどくせえとさせんじゃん。なかなかの才能だな。そういうこと。そう。いや違う。ちょっと違う。ちょっと違うな。また賞金が出るチャレンジ企画やる？やりたい人いる？むしろその企画。目を失神させる。よし、これで火だめはない。よしよし、こういうこと、こういうことだよ。火だめがないのがでかいのよ。とにかくでかい安村さんだよ。うん。150パックがいいんだよ。そう、初手を、そう、こういうことだから。これができればもうだいぶ HTP じゃないかなと思ってるんだけど、どうでしょう。次攻撃が来るんだけども、これもなんと、こういうこと。こういうことだよ。こういうことだよ。俺が言いたいのは。うん。そういうこと。これをやってしまえばもう怖いものはない、はっきり言って、うん、急に失神出始めたね。これは踏んでるのか。これも左側のユミルを失神させれば勝ち。あー、バカタレ。右上失神させるのは意味ないから、攻撃ダウンしちゃうから、そうなると。あ、でも不屈のトロついてるから、まああんまり意味ないから。復讐のトロついてるからな。ボボボボンで右上は落ちる。後ろで踊ってるちびっこってのは怖いのやめてくれ。そんないねえから、それ心霊じゃん、それもう。誰が踊ってんの。倒す。これでモハンドラゴンして、いやっ、読んでてさ、手しか見、これしか見えてないからさ、上がってんのか下がってんのか、みんなはっきり言っとけ。本当に分かんなくなってくるよ、そんなの。よし、
これでまた横貫すれば OK。 失神は重複するのでめちゃめちゃ強い。うん、よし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 、いいぞ。物足りない、お前ら全員でかかってこいよ。なかなかエッチな展開ですね。で、俺はもうここで言いたいことがある。そういうことだから、ここでがっつり失神させる。俺は見てろよ、セクシーランジ。あ、待って、ミスった。まあいいや、ミスっても失神させる。 OK。 なにー、失神しろよお前、このロンゲーふざけんなよ。なんだこのロンゲーは、マジでロンゲーがさ、失神しないのよ全然。ひどいよ、マンジマジマンジとはこのことよ、マジでマンジマンジでしたよ。ふざけんなこのロンゲ、髪の毛切れよな、マジで。これ以前に次 1？ いや、やべ、全然失神しねえ。攻撃力ダウンしてる子はいないから、めちゃめちゃやりやすいはやりやすいんだけど、やりやすいだけだね、これ今のところ。しねえ、こいつ多分耐性持ってるな、こいつ持ってるな。さては、やったなお前、お前やったな、それやったな。うん、おきこさんそういうの敏感だから、だいぶやるから、こういうことめちゃくちゃ敏感だよ。悪いけど。だよ。マジで。よくわかんないけど。こんな敏感性いないよ。よし！そういうこと！これで、私は SS を使う。よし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 。よしよしよし、リードリード、そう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 、で回復して、よーし、エッチだ。いや、全回復で進めんな、だいぶ HTD。 待って、でもだよ、 SS 無駄になったってことだよね。何無駄にしたの今俺、 SS 使ったからか。そういうことだよね。しかし私に敗北はない。いや、待って、敗北が見えた、若干今危ない。それで言うと、もう関係ない、ダメージなんか、そんなの関係ねえ。失神しろよ、いいとこ一個もないよ。シュンバーじゃないよ、どっかで聞いたことあるんで、しかもその音。待って、マジでこいつ失神しないわ、これ、ハオだわ、こいつ、まさしく。はい、で、からの、センキュー。ファーストでしょ？ファーストガンダムってことでしょ？余裕。ファーストガンダムってことは、そういうことだ。ちゃんと回復して、セカンドオポチュニティで、で、ここでなんと私やっちゃいます。あれ。失神。SF って言おうと思ったけど、できなかった。はい！はい。そういうこと。これでこいつ使うことによって、これが俺なりのタムケだ。はい、これで決める、決まんないね。うん、ちょっと残っちゃった、強いて言うならちょっと残った。しかしそんなの関係ねえ、でもそんなの関係ねえ。 OK、 いいよ、よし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 、
で、あ、でもさっきよりかは全然いい感じになってるな。ここもだよね。だから。ここも、なんと。よっしゃー、そういうことだから、君分かってんじゃん、全部分かってる、あんた全部分かってる、そういうとこ見せたかったの俺。ああ、そう、そういうことだから、タムケだ、タムケだから、これタムケンさんだから。やっちまえ、誰やってんの、フィオリにやった今それ。まあいいけど、別に先歩譲って、まあいいけどさ。こうね、こういうこと、いや、いいんじゃないですか、これいいんじゃないですか。あ、めちゃくちゃいいんじゃないですかこれ。これさ、これが俺なりのタムケだ、ほら、ほーら、ほーら、これさ、強いんじゃないのこのピヨピヨ。マジで。絶望的に下手だけど、まあいいや、今の。今のショットはもう絶望。絶望。肉棒。さあ、やめてね、お父さん、ちょっと。やめてくれ、ほんと。そういうことじゃないで、言いたいこと。こういうことだ。こういうこと。さらにピヨっていく。いやー、すっごいね。君は分かってんなー。全部分かってる。それは分かってないね。全然。俺の気持ち。ただここで弱点が右だった場合はもう、そうだよね。それは分かってたんだよ。展開的に言うと。だからここは、こういうこと。ここで失神者して、させて、しないよね。で、負けたって思うじゃん？負けないんだよ。こうなってくると。これなぜかというと SS があるから。そういうことなんだ。俺なりのタムケだ。うん。そういうこと。はい。今日は楽しかったぞ。次は風呂でも。ね？ほら。めっちゃ失神させたでしょ？本当に。これ見た？今の失神パラダイス。これは、強いよね。うん、だから。ただ、やっぱ SS 使わないと削りきれんわ。うん。そうだね。だから、こっからはお手伝いするわ、じゃあ。もう終わった。今のでいい、いい絵を撮れた。今のでいい絵を撮れた。はい。まあ、そんな感じで、動画に関してはここら辺でね、締めたいと思います。チャンネル登録、高評価。よろしくー。ちなみに配信中でした。なんだ。何してんの。何踊ってんの。どうなんだ。なんだ。なんだその動きは。なんでくるくる待ってんのおめ。危険なうなぎだ。